後半戦です。戦っております。2メートルぐらいかな。お、蹴ります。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 蹴り。あー、あー、来る。距離はだいたい3メートル弱。徳山対平川3分間の。お、投げた。怒った。俺のボールやしまる。怒っている。怒っている。あれ、徳山。あー、しがみつく。ずっと落ちとったのになんで？とっくんの最初に殴り始めた時からずっと落ちとったよ。最悪や。バンザー。よかったな。ねえ、やめてよ。全部せんでよ。ひどい顔ですね。黙れ。ダメですね、これは。やだ。来んじゃねえ。